見て、ポコヨとルーラだわ。こんにちは、ポコヨ。こんにちは。こんにちは、ルーラ。二人とも仲がいいのね。すごく楽しそう。ルーラ。止まって。ボール。これは何かしら。犬？そう、それはおもちゃの犬。背中についてるのは何かな？ねえみんな、おもちゃの犬の背中に何がついてるのかわかる？ゼンマイその通り。それはゼンマイ。このおもちゃはゼンマイで動くのね。そうよ、ポコよ。よく巻き方が分かったわね。最後まで巻いて。いいわ。さあ、その犬を下に置いてみて。ねえ、見て見て。ワンワン。わあ、この犬鳴くこともできるのね。すごいわ。うわ。ポコよ、ルーラも遊んでほしいみたいよ。ほら、またゼンマイを巻かなくちゃ。そうか。このおもちゃ、すごい芸ができるのね。見てポコよ、ルーラもあなたに芸を見てほしいんですって。ルーラ、あなたもすごいわよ。あら、そんなにがっかりしないで。ねえポコよ、誰かさんが悲しんでるみたいよ。みんなはわかる？悲しがってるのは誰かしら。
ルーラは悲しいって。かわいそう。ポコよ、あなたが新しいおもちゃの犬とばかり遊んでるからルーラは寂しくなっちゃったのよ。ルーラ。ルーラ遊ぼう。そうこなくちゃ。気にしないでルーラ。ポコヨはおもちゃの犬よりあなたの方がずっと好きだって。ああ、よかった。みんな楽しそうね。おもちゃもいいけど周りにいる人や犬のことも忘れないであげてね。そうすればみんなが楽しい気持ちになれるわ。やったねポコよ。やったねルーラ。それじゃまたね。